日本で2人とも仕事をしているタイミングでやっぱ海外に行きたいっていうのがあって、行きやすいところ、そんなにすごく貯金があったわけじゃないから、でかつやっぱ仕事でチャレンジしたいなっていうのがあったから、タイに1回2人でトライをして、タイで仕事が取れて、で先にタイに行ったんだよね。そのタイに行くっていうビザを持ってタイに行って、で未来と一緒に年末旅行も兼ねて2019年末2020年2019年末に2人でタイに行って、で年末年始をバタバタと引っ越し作業をして、引っ越ししてとかね、現地で家探してとかっていうのをやりながら、じゃあね、未来が仕事をタイでゲットするのを待ってるねって言って未来が日本に帰って、でタイで働き始めた直後にコロナが始まって、2人で住みたいねっていう話をしながらもなかなか実現できず、タイの仕事探しも日本からしてたんだけど、コロナがタイの方が先にひどくなってきて、最終面接まで行ってたんだけど、もう次の面接いつできるかわからないから連絡するまで待っててっていう状態になり、で飛行機もねロックダウンで飛ばなくなっちゃって、タイから帰ってくることもできないし行くこともできないしっていう状態になっちゃって。そうだね、だから6ヶ月間本当にズームとかズームしかなかったのと、結局その一緒に働いてる人たちは英語が喋れるけど、実際現地の人たちがどこまで喋れるって友達になれるとかっていうレベルじゃなかったし、で気軽に飲み屋とかで友達でも作れるだろうっていうシドニーみたいな感覚でいたら全然飲み屋が先に閉まってっていう状況だったから、本当にロックダウンだよね。完全なロックダウンで病院とスーパー以外やってないっていう状況だったから、もう本当在宅フルリモートワークとズームで喋ってとかぐらいだよね。で半年ぐらいその最終面接の結果を待ちつつかつ向こうでの仕事の地盤じゃないけど作りつつ、半年ぐらい経って先が全く見えなくて、一緒に住もうっていう話だったけど、やっぱり片方だけが仕事を取って来てしまったがゆえに、たまたまタイミング悪くこういうことが起こって、でだね、だから今だから笑えるけど、その時は本当笑えないぐらい2人とも悩んでたしっていうのがあって、一回はねその海外で働くっていうのを挫折して、でもう帰国するしか2人でいる手段がなくて、で帰国して、まだコロナが落ち着いてなか落ち着いったからね。てなくって、やっぱ海外に出るにしても現実的じゃないっていう風になって、でただね地元にずっといても全然何も変わらない毎日で、刺激がないと言ったらあれだけどやっぱり自分たちには物足りない気がしてて、だったらまずは国内の中でどこか移住して、そこで楽しめればラッキーというか、そこで落ち着いてもいいかなっていう意味で、行ってみたかった知床に行こうっていうウーフっていうプログラムで、本格的に住むよりまずはね
北海道行って、どんな場所なのか知ってから住む場所を決めたいっていうのが、まあタイの教訓からあったから。そうだね、行ってみてから初めて行く国にまず仕事をゲットして行っちゃってっていうのがタイの自分の経験だったから。で別にそれでも、ね、必ずしも失敗じゃないと思うけど、やっぱタイミング的にすごく悪くてでいい国なのにいい国の面を見れないで終わっちゃったから、まあ、そういう教訓もあって知床行って、まずは3週間夫婦やってみようかでやって、大自然だったけどね大自然だったけど、やっぱりでも海外に行きたいっていう気持ちが消えなくて、でずっと頭の中でモヤモヤしながら、そのワーホリの情報だったり留学の情報だったりっていうのをエージェントから集めて、でいろいろ集めて考えて、でもね、海外にじゃあ留学します、ワーホリ行きますでもすぐ行ける状況じゃなかったから、まあ、夫婦終わった後何をしようかってなった時に札幌での就職を最初考えたんだよね現地で、まあ、1年2年ちょっと住んでみようかっていうのを考えつつ、その時にドンピシャで興味があったオリンピックのスタッフバイトに2人とも応募してて、で面接じゃないけど札幌でガイダンスを受けて、そうガイダンスを受けて、じゃあ連絡があったら仕事がありますっていう話だったのが、まあ、東京ならありますとで東京で仕事することになって、オリンピック期間はオリンピックで仕事してっていう。昔から興味はあってやってみたいなって思っていた一つではあったから、まあこのタイミングで日本に入れるのも、何かの縁かもしれないし、タイに行ってたら無理だったからそうってことでこれだけはやってみようかってことで、まあせっかく北海道まで行ったんだけども東京に帰ってきて、まあ2ヶ月くらい2ヶ月3ヶ月働いたかな。3ヶ月オリンピックのスタッフをやって、でその間にね、次どこに行くかっていうのを考えていて、海外に行きたいですと。ただこのコロナ禍で海外に行くには普段以上に、旅行っていう選択肢がないから普段以上にビザが必要ですと。で学生ビザ、就労ビザ、ワークビザっていう、ワーキングホリデービザっていうのがあって、学生ビザは高いと。でかつ、仕事に制約が出るから仕事するにしたってちょっと、稼ぎも厳しいからよっぽど貯金がないとっていうのが一つあって、で就労ビザはタイミングの問題があって辞めましたと。片方2人同時に仕事が取れるとか、あとは家族を連れてっていいようなすごいハイポジションでの仕事が取れる人なら全然それはありだと思うけど、まだ全然ね、年齢的にも厳しいのとペーペーだしそこのワークビザっていうのは一旦2人で同時に行くのを実現するためにはちょっと利口じゃないかもねっていうので外して、で学生と就労ビザがなくなったから残るワーキングホリデービザをまず選択しましたと。年齢制限以外で言えばあんまり制限のないビザ、申請すれば2人で一緒に渡航するっていうのが今回の条件でもあったから、それが確実にできるビザってなるとワーホリで行くのが一番いいのかなってことで、そうだね、まずワーホリで行こうっていうのを決めました。でワーキングホリデービザを選んだ中で、あとは2人の理想としてはできるだけ早く行きたい。今空いてる国の中で一番興味を持てた国がオランダで、2人ともヨーロッパに住みたいっていう興味はあった、はあったから、オランダのワーホリにしましたと。
アメリカに住んでた時って同じカテゴリーの人、留学行って留学生と一緒とか、フロリダ行った時は、パークで働く人と一緒っていう中での生活だったから、その不特定多数の人というか、オランダ人現地の人との交流っていうのがどちらかといえば少なかったから、そういうのを積極的にやれたらいいなって。そうだね。でもいろんなとこ見たいな、やっぱり。なんか日本にないような景色だったりお店だったり、あんまりね物はいっぱい買えないかもしれないけど、でもやっぱいろんな人と話したりで、あとは一つリスクとして考えてるのは、今この状況下で行っちゃうから、ロックダウンになった場合とか、タイの時は本当にそのロックダウンでほぼ家から出なかったから、買い物をタクシーで行くとかだから、本当コンドミニアム降りてタクシー乗ってショッピングモールなりスーパーなり行って着いて、そこで買い物したらタクシー呼んで家帰ってっていう、すごい富豪みたいな生活に聞こえるけど、でもやっぱそれって全然外出したいとかアウトドアしたいっていう欲は満たせなかったから、街を歩きたいね。街を歩きたいけど、でも街を歩けない可能性もやっぱ全然あるから、そうなった時に何を楽しめるかなっていうので、こうやって YouTube やったりとかブログやったりとか、なんかいろんなことを2人でできれば楽しいかなって。YouTube も始めたばっかりだし、うん動画編集技術も身につけつつそうだね楽しみつつ、気楽に更新していきたいと思います。じゃあそんな感じで